それでは、コンセプトでいきたいと思います。先ほど同じチームだった方が隣になるような感じで並び替えお願いします。大体で大丈夫です。同じチームだった方が隣になるような感じで並び替えお願いします。それでは、こちらから1212の番号でお願いします。こちらから3434の番号でお願いします。ありがとうございます。それでは1が緑、2が黄色、3がオレンジ、4が紫お願いします。1が黄色、2が1が緑、2が黄色、3がオレンジ、4が紫。それでは本日の受賞者からサプライズプレゼントをお願いします。ありがとうございます。ちょっと皆さん、本日受賞者からお一人様一歩ずつレッドブルです。え、バレてないの？まだ言われてないもん。いや、カーブこれやったからね。これはマジでバレて。2回目決めるとき、怪我治ったんですかって。お前、全部点決めて2点持っていこうとしてるから。お前、見せるみたいな、お前。すぐ2点になるよ、ほんで。本気だし。いいよ。これ、このメガネ5トンあって。ちょっと待って、首がグーみたいな。ありがとうございます。じゃあ次、次は出発です。Thank you.
すぐ倒れるやついるわ。ノーファールっすかあれ。ちょっと刺さり強いっすか。全然弱い。全然弱い。関係なくなってます潜入。はい、もうあのシンプルに楽しんでます。まだバレてへんから。いやバレてるよ。えバレてるよ。まだバレてる。バレてる。バレてる。6本目です。全部ボール取ったよ。あれでバレてないとか言ってんやろ。そしたら認知ないだけやで、あいつら。目立ってんのにバレてない。認知ないだけだ。ヘディング2点。ヘディングでいこう。それではそのままオレンジボールでいきます。
7ゲーム目です。お前普通に外し、普通に外したい。勝った？2点、あれどうやったら2点になる？あ、とりあえず2点言うときは2点になる。スモートされるから、ね、3点ならファーストプレーから2点、2点。ラストです、これ。ラスト、ラスト。Yeah.
前何やってお前何してる。ありがとうございました。